スーパーヒーロー総結集。やめるなよ。スーパーヒーローたちによる壮絶な戦いを見届けろ。ドラゴンボールスーパーヒーロー。レッドリボン軍の復活は近いぞ。愛する者を守るためどこまでも強くなれ。ドラゴンボールスーパーヒーロー。パパ頑張れ。ご飯ピッコロさん、お前がその気になればこの世界で一番強い。見せてくれ本当の力を。ドラゴンボールスーパーヒーロー。なんだビデル。パンの幼稚園のお迎えに行けないの。ピッコロさんに迎えに行ってもらえないかなと思って。ご飯はどうした？今度発表する研究レポート作りで忙しいって。分かった。ありがとう。じゃあまた可愛いぬいぐるみでも買ってくるわ。なぜぬいぐるみ？ドラゴンボールスーパーヒーロー。子供の迎えに行けないくらい研究が大事かって聞いているんだ。今度またぬいぐるみをプレゼントしますから。いらん。いつ俺がそんなもの好きだなんて言った。行くぞ。なんだこの個性の強いやつら。しまった。こいつはまずいぞ。ドラゴンボールスーパーヒーロー。